経営戦略動画マーケティングの竹下塾です。皆さんいかがですかということでね、さあいよいよですね、平戸セミナー開きますよ。まずこの動画、竹下塾の動画かなりスキル高いですよ。皆さんね、一人でも二人でも参加されてですね、まず自ら生産した商品をですね、直接お客様に販売するという一つのきっかけ作りですね。まだまだ販売する、買っていただくのはプロセスがありますけども、まずは皆さんが簡単にいつでもどこでも誰でもですね、情報を発信して自ら作られた生産品を販売していく、欲しい方に販売していく、それが狙いですんでね、ぜひセミナーに参加してください。ではまた会場でお会いしましょう。